気仙地方の船大工が復元した江戸時代の木造船気仙丸の展示がおとといから大船渡市で始まりました。東日本大震災の津波に耐え奇跡の船とも言われた船に施された高い技術を間近で見ることができます。大船渡市の中心市街地に展示された木造の船。江戸時代の物流を担った戦国船と呼ばれる船を復元した気仙丸です。船の全長はおよそ18メートル、重さは23トン。船大工集団気仙戦勝会が技術の粋を集めて作り、船体の木組みや木彫りなど随所に伝統の技が光っています。全国から多くの方々に見に来ていただきたいと思いますね。歴史の学習教材とするということでも大変いいんじゃないかというふうに思います。気仙丸は1992年に釜石市で開かれた三陸海の博覧会に出展するために作られ、 NHK の大河ドラマや映画などでも使用されました。惨憺たる状態を見るとやっぱり気仙丸ももうダメだなと思いましたよ。健在な姿を見て安心しております。また10年前の東日本大震災の津波では町に甚大な被害が出る中、ほとんど無傷で見つかり奇跡の船と呼ばれました。しかし建造から30年近く経ち腐食して傷みが激しくなったため、イベントなど海での役目を終え、去年9月から展示に向けた準備が進められました。そして先月、補修やガラスコーティングを行い、およそ1年かけてよみがえった気仙丸。船の修理施設から台船を使って運ばれた船は復興した商店街の近くに堂々とした姿で設置されました。地の船に、ね、触ってね、そしてぬくもりを味わいながら、皆さんと一緒にその気仙丸と一緒に歴史を刻んで生きてもらえたなという思いはあります、津波にも耐えた気仙の船大工の技術力を間近で見ることができるようになった気仙丸。復興のシンボルとしてこれからも町を見守っていきます。